このシャダーは小渕さんにあげたの、あの苗木のというのを、したら小渕さん畑入れといて、で太くなったから、私あの売ってもらったの。ああ、そうなんですか。あの寄ってね、売ってもらったの。小渕さん家広いからさ。あ、やってあるじゃないですか、これ。あの一度この枝をついたりなんかはしてるんだけど。この枝はいつついたんですか？もうだいぶ前。これは仮についただけだけどね。ここでじゃあいずれ取る気？ここで。あ、ここですか。姫サラは、こういうふうにあの尺実行と同じように、あの一年太ると、こういうふうに皮が抜けるんですよ。あ、本当だ。それはもう古い皮？そう。去年の皮で太った部分を脱皮するような感じで、やっぱ皮はやっぱりちゃんと取った方が、そう、あの虫がこういう皮のところに卵を見つけたりなんかするんでね、そういう原因になっちゃうんですね、だからこう綺麗にして、本当は用具剤で、あの消毒した方がいいんだけど、こういう大きいのはやっぱり消毒するのに大変ですよね。大変。姫シャダはね、あの皮をきれいにしておかないと、胴枯れ病っていう病気が入りやすいよね。胴枯れ病。胴枯れ病。胴が枯れちゃうんですか？胴のね、こういう。こういう種子が、これちょっとの入ってるけど、あ、それが胴枯れ病なんですか？まだなってないけど、なりそうな気配なんだ。そうじゃあやっぱり1年、その皮が大きくなった時、それっていつなんですか？この病気？その病気っていうか皮が剥がれる頃っていうのは、今でしょ、冬。秋から冬に来てね。じゃあこの時期に、その矢島さんの作ったそのブラシで、そういうふうにやった方がいいんですね。そう。それかあの鉄砲でね、ビーってやる。ああ。で、矢島さんのその商品がない場合は、なんか代用品とかはあるんですか？あれ、ピストル。あ、ピストルでやればいいんですか？水服。歯ブラシとかは大丈夫なんですか？歯ブラシじゃ落ちないね。ブラシじゃもうそれほど結構強いってことですか？皮が。皮が硬い。じゃああれですかね、市販されてるその台所のお掃除する、そういうのでも大丈夫なんですか？アルミみたいななんかありますよね。どんだ？なんかたわしじゃないけど、なんかそういうアルミでできてるなんか、あ、そういうのもいいよね。たわしでも大丈夫なんですか？たわしじゃ落ちないな。多少硬くないとね。だからこの間言ったように、あのブラシの硬いやつあるじゃん。あれのこう何本もこう穴が開いて、あの一束10本ずつぐらいあのまとまって、あの埋め付けてあるのよ。それをいくつかこう取ってさ、ガス管のホームセンターに行くと、ガス管のそうあそこにあるような細いやつが売ってるからさ、それに埋め込んで金槌で留めれば、それで代用品はできるよ。ああ、じゃあそれで、こういうふうな姫シャラの皮をお掃除していった方がいいんですね。私は昔こういうのを自分で作ってやってた、パペントをね、パペントに巻いたやつでも確かに矢島さんが言った通り、その幹の色がちょっと怪しいなってところが、色が若干違うでしょ。違う。これはね、
ちょっと、どうなりなみの。これを、これは、リンゴとか、うん、果樹、うん。果樹がよくどうなりになるの、こういうどうなり。そうすると、うんうん、トップジン M の、うん、トップジン M の。粉のやつですか？キュウリのやつ、うんうん。これがそう。これ果樹苗を、果樹苗を、うん、の胴枯れを防ぐのにこれ使う。傷口とかそういうの。トップなんて書いてあるんですか？もう書いてないですね。ああ、なんか。ほら。フラン病の病感。あ、フラン病なんですね。幹が。うんうんうん。どんどん、腐って枯れるんだよね、うん、あ、だからここのちょっとね根のここのところも剥げちゃってる、うん、それそういうこと、うん、これは違う、うん、結構なんか力づくで取ってるんだ、うん、まだなりそうだけど、うん、なってないっていうところ、うんうんうん、この状態は。じゃあ毎年ちゃんとその、うん、ちゃんと消毒してるんですよ、うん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 、私なんか消毒他の人より一生懸命やってる方なんだけど、それでもこうやって出てきちゃうね。うん、この緑の苔は酢を使って苔を取ったりすればいいんですよね、うん、これね、うん、ねえもう動いてんだよ。ほら、ほら。どうやったらね動いてるってわかるんですか？この白いね。ああ、新しい根っこが白いね。これは新うん。新しいね。あ、こういう。あ、いいよ。これはほら、隅っこの方に置いてあったやつ。うんあんまり手入ってないんだ。うん、ある程度太くなったら取り切りかけようと思ってたもんだよね、うん。長寿梅はいつぐらいに取り切りをするんですか？取り切り、うん、うん。もう2月だからもうそろそろね。うん、うん、そこに根をついていくんですか？根っていうか根、うん、粘りを作るために、うん、邪魔だからさ、うん、こんなところに あるとね、こっち側ごついのができちゃう。うーん、今のうちに取っておけばね、うんうんうん、あれ姫シャラって肉巻きが早いんですよね。結構早いね、うん、肌って青色なんですね。うん、いやこれが後で茶色くなるんです、うん、あ、時間が経過すると、うん、そうそうそう、あ、最初に切った後は緑色なんだ、うん、こういう色だけどさ、うんうんうん、
どれぐらい削れば肉巻きが綺麗に巻かれるんですか？うん、これはね、うん、皮が薄いから、うん、そんなにこの木と大体同じぐらいの、うん、なんていうかな、その表面がね、うん、同じぐらいの切り方で、うん、肉が薄いから綺麗に巻く、うん、ブナとか、うん、手焼きとか、うん、ああいうものは膨らんできちゃうから、うんうんうん、少し深く塗るように、うんうんうん、これだと 2,3 ミリぐらいでいいの、いい感じなんですかね。うん、2,3 ミリっていうか、この、うん、この表面の、うん、幹と、うん、大体同じような、うん、同じような高さで切ってやれば、うん、じゃ差がないような感じで切っていくって感じがベストなってことなんですね。矢島さん的には頭をどこにしようとしてるんですか？これにしようかなと思ってます。うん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 。うん、木を作るのにさ、うん、決まらない場合があるの。あ、矢島さんでもあるんですか？うんうんうん。それで10年も15年も考えててさ、うん、でふっとした拍子にね、うん、あ、こういうふうにやればいいんだって言うんで、うん、そっから作ったら1年か2年でできちゃって、うん、それで金通だったけど、うん、それが画風展の、うん、うまくできて、うん、表紙になったよ。すごいですね。ラブーテンのポスターあるでしょ、うん、あそこのポスターに載ってたよ。それって未だにあるんですか？どうかな、金通だからどっか行っちゃったかもしれないし。あ、その写真とか、うん、から離れちゃうと分かんないよ。あ、だけど、うんうん、木っていうのはそういうもの、全然分かんなくて解決できなくて、うんうんうん、5年も10年も、うん、その考えるわけ、うん、だけど糸口がつかめなくて、うん、ずっとそのまま持ち込んでてさ、うん、ある時ふっと思いつくんだよな。へえ、うん、それでこれだっていう、うん、これだと思って作り出すんだけどさ、うんうん、それで本の表紙に載ったってことですもんね。そうそうそう、うん、いい木だから、うん、やたらに手かけられないし、うんうんうん、ずっと悩んでた。この決め皿って取り切って何回ぐらいできるんですか？うん、この木だったら例えばこれ取ったら今度こっちでやるかな。ああ、そこで2か所ぐらいできちゃうんですね。うん、もう1回上取ったんで、うん、ああ、そうなんですか。そうなんです。へえ、うん、1回取ってでその次はここで、うんうん、こっちはないかな、なんか地ああ、そこもいいですね。ああ、こっちだとね、うん、こっちだとね、この間が長いのよ、うん、ここからここまでの間が、うん、ね、うん、長いよね。長いですね。で、こっから見ると、うん、これがこれかこれが芯になって、うん、で、ここに枝があるじゃん、うん、ありますね。ここで切れるんだよ、うんうんうん、そうしようかな、うん、それもいいですね、うん、これが大丈夫です、うん、こ
プレーナー本堂じゃないな、うん、これがなんか商品盆栽の楽しみでもありますよね。うん、ここのところがね、一番楽しいところなんですよ。うん、太いからさ、うんうんうん、一度に切ると、うん、その破る可能性があるんだよね、うんうんうん、一旦こういう風に切っといて、うん、くさび型に切っといて、うん、それで後でその上が巻いたら、うん、その残りを切る。うん、鎖型っていうのは鎖っていうんですか。うん、それがくさび型の切り方、うん、すごいよくそのノコギリ切れますね、うんうん、ちょっと引くずに切っちゃった、うん、それは木のカスなの、ついちゃうと、うん、切れないと、うん、すごいすんなり切れますね、うん、それがくさびっていうんですか。うん、へえー、それでほら、うんうんうん、この辺までこう肉が巻いてきたらさ、うんうんうん、こっちに、ま、巻きかかってきたら、うん、今度こっちに下を落とす。うーん、あ、そうやって一度に切っちゃうと、あ、ダメになっちゃうんだ。うん、ここからほらぐーっと焼けが進んじゃうといけないから、うん、腐っちゃうってことですよね、うん、そうそうそう、切ったりすると、ね、年輪がまだそんな見えないんですね、うんうん、若い、うん、ま、だトップ陣で、トップ陣で、そういった棒でこういう大きいのはやった方がいいんですね、うん、それでまたさ、うん、これがある程度立つと取り切りできるわけ、うん、とりあえずなんかやる作業です。この木を見て瞬間に考えられるんですもんね、うんうん、どうしようか迷うこと結構あるんだよ、うんうんうん、大概のものはもう一発で分かっちゃうけど、うん、考え出すとね、うん、さっき言ったように、うん、極端な話15年も考えちゃう、うん、そんだけほらいい木だからもったいないから、うん、そうですよね、うん、だいい木だったから画風展の、うん、その何ていうの、 あの広告に乗るぐらいの木になったんだけどな。うん、ここに足んないんだよね、ここに入れたが足んない。うーん、あ、そうですね、バランス的に、
それは修正液でマークをつけるんですか。そうそうそう。それは枝を継ぐマークですよね、丸。そうです。うん。あ、確かにそこに枝をついたら、うん。うん、まあ、とりあえずここだけは必要だからね。うん。どうしようかな。切っちゃった方がいいもんなのか。飛び枝。それともこれ伸ばしといて巻いた方がいいのか。うんうんうん。このままにしとこうか。鳥枝ってどこですか？ん？鳥枝って。鳥枝？なんか今言ってましたよ、ね。うん、うん。取った、あの、木をね。うんうん。これを、枝を、うん、切って短くしちゃった方がいいものなのか、うん、それともこのまま伸ばして、うん、この傷を任せるために、うん、取っておいた方がいいのか、うん、今考えてる。ああ、そういう判断なんですね。うん、いくらか取っとくか、うん。これいくらか取ることによって、うん、そこのトップジーンのところに肉巻きがしやすくなるんですか。うん、そうじゃなくて、うん、あんまり伸ばしておくとさ、うん、こっちに日が差さないじゃん。ああ、そういうことなんですね。うん、で、肝心のこの辺が、この辺のところが一番重要なところだからさ、うん、そこに日が差さないと困るから。うんうん、あ、だから上取ろうかどうしようか今迷う。そうか、メインをそこに決めたら後のものは本当に、うん、主役をメインにするってことですもんね。そうだね。脇役はやっぱりいらないものはね。うん。こういうことをやってると、うん、あれでしょ。こういうことなんだってわかるでしょ。うんうんうん。やっぱなかなか盆栽買ってきて、水やって肥料やって消毒やって。うん、なんかそれ以上のやっぱりチャレンジっていうのはすごくなかなか難しいですよね。うん、これが、うん、これが一番の我々にとっちゃ醍醐味で、うん、面白いところなの、うんうん、すごく面白いところなんだけどさ、ここができるようになるとみんな盆栽やってああよかったって思うようになるよ、うん、きっと広がっていきますよね、うん、面白さが。面白さがね、みんなこうそういうところまでね到達してくれる、うん、といいんだけど、うん、まあそのために私こう動画であの そうですよね、世界に向けて、うん、矢島さんのね、うん、昇進盆栽の広がってくれれば最高ですよね。そうだよね。俺後継者がいないから。YouTube が後継者になっちゃいそうですね。あ、そうですね。ね、はい、こういう感じ。はい。こうやってここにあったのこうやって切ってね。うん。たくさん姫シャロをやるんですか。え、3つ、うん、これもうやっちゃったんだよ。これとかこれはね、であとこれはやればいいんだけど、うん、今度ちょ